アルベドは絵を描くのが好きで、様々な場所でスケッチしていると聞いたわ。ここは視界が開けているし、風景も悪くない。素材としては申し分ないからね。でも、ヒルチャールたちに気づいてないってことはないよな。襲われたりしたら大変だぞ。うわぁ！うっかり驚かせちゃったみたいだ。とりあえず、奴らを倒そう。誰だい？なぜヒルチャールを驚かしたのかな？絵が完成してよかった。危うく特別なヒルチャールを見逃すところだったよ。けど、なんでヒルチャール？みんな似たような顔じゃないか。説明するには複雑だから、僕の絵を直接見てみるといい。おお、真面目に描いた作品もあれば、適当に描かれたものもあるな。それらは、どこにでもいるヒルチャールだ。時間をかける価値はない。でも、こいつを見て、体格も毛髪も姿勢も、他とは違う生命力を感じるだろう。繰り返される原始的な集団の暮らしの中で、そういった特殊性は進化を意味する。進化は無から有へ、基地から未知へ。待って、それ長くなるやつよね。私は興味ないわ。人も見つけたし、私はここで失礼するわよ。あ、こいつに聞きたいことはないのか？変わった。シスターロサリアがここまで案内してくれたようだね。ところで、君たちはわざわざ僕を探しに来たのかい？おう、モンドでスクロースって人に会ってな。お前、なるほど、彼女が君たちを紹介したのか。では僕の推測が正しければ、君が話題のあの栄養騎士なんだね。流祭での君の働き、元素力に対する理解、それからいろいろと不思議なところも耳にしたよ。結論から話そう。可能性は一つ。君は別の世界からやってきて。よかった。君の協力があれば僕の研究も大きく進むはずだ。あ、すまない。戸惑ってるだろうね。どこから話そうか。待て待て、早速。確かに言葉で説明するよりも直接見せた方がいいかもね。例えば、生命を目覚めさせ、この枯れた枝を再生させるんだ。そんなことできるのか？しかし、特殊な種が必要なんだ。今の方法では全然効果がなく、君と同じ、それは別の世界のもので、それを咲かす方法こそ僕。お前ができないなら、オイラたちにもどうしようも。いいや、僕であってもこの世界以外の命を想像する。でも同じ異世界から来た君を観察すれば、いろいろとは。どうしよう、なんか怪しくないか？まさか、君の安全は最大限に確保するから。善は急げ、場所を変えて研究を始めようか。アルベドと旅人、気が合うみたいね。あの二人はどちらも一旦モンドの平和に影響を与えるかしら。